国会って何ですかって言ったら、当然これ権力闘争なんですよ。日本の30年を見て振り返ってみたときに、この日本の衰退、この日本の破壊っていうのは、その数十年の間、一番長きにわたって政権の座にあった自民党の責任である。これはもう 100% 言えることです。民主党はどうなんだ。民主党なんて3年程度しかやってませんよ。3年程度しかやってない民主党から権力を奪い返して10年、それが今ですよ。あまりにひどい政府なんで批判してらっしゃいますけども、公安だの、あと警察だの、あとマスコミも批判してられますから、意外とそっちからもいろいろ問題、ちょっとしたことがマスコミと連動して大きな問題にされて、で攻撃されてくると思うんですけども、まあ、これが陰謀論と言われても、私もあれなんですけど、そういう場合、私としてはこれが説明責任だっていう徹底的な、できれば私は応援したいと思います。太郎さんの最後までやり抜くっていう決意をぜひお聞かせ、覚悟をお聞かせしていただきたいと思います。ありがとうございます。政治っていうものを何かクリーンなもののようになんか捉えてる方も結構いらっしゃいますけど、違いますよってことですよ。ど汚いもんですよ。もうゴミみたいなもんですよ。もう海みたいなもんですよ。もうヘドロみたいなもんですよって。この世の汚いもの全部並べても、今の政治の状況を超えるような汚さなんて発見できませんよ。もうそんな状態です。そもそも権力闘争なんですよ、政治っていうのは。何かって言ったら、その言葉に引いちゃう人もいるかもしれないけど、権力の奪い合いなんですよ。どうしてか、権力を取らなければ事実上大幅に物事変えられないんですよ。じゃあ野党は何もできないのかって言ったら、そうではない。例えば行政監視、今の政府がやっていることに対してまずいことをやってないかとか、やばい方向に向かってないかってことをしっかりと監視し、そしてそれを追及したりとかするっていう役割があるんです、国会議員の仕事。もちろん法律を作るということも仕事ですよ、ローメーカー。けれどもこれに関しては圧倒的多数、少なくとも半分以上の数の合意がなければ前に進まないことなんだから、やはり法律を作るってことになっちゃったら、これは与党ベースになっちゃうことが多いわけですね。たまには与野党を一緒に出すってこともあるんだけど、野党側が準備したものを与党側がパクって出すってこともあるぐらいです。話戻ると何かっつったら、政治って何ですか、国会って何ですかっつったら、当然これ権力闘争なんですよ。奪われた権力取り返すっていうことに一番執念を燃やしたのは誰かっつったら、自民党なんですね。自民党が野党の時なんてチンピラの集まりですよ。やからって言うんですよ、ああいうの。子供手当をみたいな話になった時に、それはポルポトと一緒だみたいなこと言うんですよ。意味不明でしょ。で結局自分らも子供手当みたいなことを やろうとしてるわけですよね。それを決めて、民主党政権時代の時には散々批判してきたことを、自分たちが政権取った後にそれをやってるわけですから、意味不明ですよ。とにかく批判をしまくって、小さなことでも大きな問題だっつって、だだこねまくって、やりまくって、引っ張りまくって、プラカード出しまくって、ごねまくってってことをやり続けて、あいつらじゃ何も決められないって、いつまでも停滞し続けるみたいなことを言い続けてる。違う、お前らが邪魔し続けてるからやろって話なんですけど、このような状況で決められない政治から決められる政治へみたいなことで、どんどんこう民意を煽っていったってことですね。で結局権力これ奪い返したんですよ。すごくないですか。いくらやからだったとしても、彼らの中には目的がはっきりしてるんですよ。何かって言ったら、権力の奪取なんですよ。権力奪い返すってことなんですよ。理由は何かって言ったら、権力を手にしなければ自分たちがやりたいことがやれないから、もう明確なんですね。そういった意味ですごいなって尊敬します、私は。一方で今の野党どうなのかって考えたら、この数十年の間戦い方ずっと貴族じゃないですか。だから納得いかない、私は。一番悪いのは自民党、それはもう決定してる。日本の30年を見て振り返ってみたときに、この日本の衰退、この日本の破壊っていうのは、その数十年の間一番長きにわたって政権の座にあった自民党の責任である。これはもう 100% 言えることです。民主党はどうなんだ。民主党なんて3年程度しかやってませんよ。
3年程度しかやってない民主党から権力を奪い返して10年、それが今ですよ。万が一その民主党の3年で地に落ちたというならば、そこから10年で盛り返せてなければ話にならないんですよ。両方とも無能だなって話にしかならない。で、話戻ると、当然自民党がまずいってことは紛れもない事実けれども、その30年の衰退というものを体を張ってでも止めてこなかったっていう野党にも私は怒りを感じるんですよ。だから自民党だけのせいっていうふうには言うつもりはない。だからこそこの茶番の国会の中で、もう自分が政治を辞めてしまうのか、それともどうするのかって深く悩んだときに、やっぱり彼らとは違う勢力を国会の中に作らなきゃダメなんだっていうところに至ったってことですね。それが令和新選組だってことです。まだまだ小さいグループですよ。700分の8だから、この数を増やしていくっていうことが必要なんだけれども、当然さまざまな妨害が出てきますよ。当たり前です。だっておそらくお金積まれても心動かないんですよ、私たち。はっきり言っちゃえば金で買収してさまざまなことがやり取りされるのが政治の場だけれども、金では動かないんですよ。お金欲しくてやってるわけじゃないからってことなんですね。目的それじゃないんです。目的は社会を変えることなんですよ。人間の尊厳守れる社会にすることなんですよ。明日を今日一日どうやって生活するかとか、来週まで持ち切るかとか、今月乗り切れんのとか、今年大丈夫なのかってことをずっと思いながら生きていかなきゃいけないような地獄のような社会変えたいだけなんですよ。30年奪われたものを取り戻して、もう一回この国やり直したいだけなんですよ。それが最大の目標なんで。それを考えると、ここまで覚悟を決めて何でもやったらって思ってる人たちってそんなに多くないんですね、国会の中には。そういう人もいるでしょうけど、そんなにいない。じゃあ一番の目的なんですかって言ったら、自分がずっと議員で居続けるってことなんですよ。職案です。国会を職案として見てしまっている、事実上そういうような人たちと、こんな感じでいつでもやったるわ、いつでもやめたるわ、やめませんけどね、今すぐには。でもすがってるわけじゃないってこと、この仕事に目的があってやってんだっていう意味で、そういうような心持ちの人たちとは、当然これ全然内容が変わるわけですよ。買収できないって言われてたから、だからある意味で早めに潰しとこうっていう空気になるの当然なんです。大軍拡が行われる43兆円を超えるようなもので、それが決まる去年の通常国会の中で、その議論に参加できていなかった櫛渕と大石が牛歩したりとか、あとなんだろう、プラカード掲げたりとかしたんですよ。バカみたいでしょ。バカみたいな話なんですよ。数百人の国会議員の中で一人だけが牛歩したりとか、一人だけがプラカード上げて何か変わんのかって、そうじゃないんですよ。すんなり通すなってことなんですよ。国民気づけってことなんですよ。それをやったことによって何が起こったかって言ったら、あいつら潰せってことで懲罰ってことにされちゃったんですよね。特に櫛渕はあとちょっとで議員の資格剥奪されるところまで行ったんですよ。ちょっと待ってくれよ、5000万、4000万、3000万、ポッポないない、猫ババする。裏金で納税もしないし、議員辞職もしないし、逮捕もされないようなやつら、あいつらこそ懲罰で議員バッジ奪わなきゃダメでしょ。なのにプラカード1枚掲げた、そんな一人が、議員辞職手前まで行くなんて異常に決まってんですよ。つまりは何かって言ったら、こういう空気読まないやつらっていうのが一番邪魔なんですよ。で、その数を増やすことは絶対に避けたいんですよ。当たり前じゃないですか。ぬるっといけないんだもん。それを考えたときにいろんな妨害が入るのは当たり前で、でアメリカ自体が日本に対して日本政府のいろんなところに盗聴し続けてたってことは、皆さんスノーデンだったりいろんなことが教えてくれてたでしょ。日本の政府機関でさえも盗聴され続けてるんだから、日本国内においてのそういうようなある意味でのスパイ組織、表立ってはそう言わないようなものたちが政府側としていろんなものたちのそういうような見張りをするっていうのは当たり前のことなんじゃないかな、やられてることなんだろうなというふうに思ってます。そんな特別な秘密なんてないもん、裸でイカダ漕いでるだけだから裸でイカダ漕いでこう、あの太平洋渡ろうとしてるグループなんで、隠すも何もないんだっていう、逆に隠すもなんかないかみたいなねそんな話なんですね。話戻ると、権力闘争なんですよ。早めに潰すはこれ鉄則なんですね、おそらく彼らにとっては。だとするならば一番目障り、だって懐柔できないんだもん。
そうでしょ。それを考えたとしたら、もう早めに潰すしかないだろうって、そういう話だと思いますよ。例えばだけど、最近の教科書には、令和新選組っていうのが載ってない教科書もあるみたいですね。あの国会の政党たちみたいなことで並んでいくんですけど、共産党で終わりみたいな、最新の教科書ではそうなってるっていう教科書もあったってことを、それを写して送ってきてくれる人がいました。むちゃくちゃですね。だから、まあ、いろんな形でその印象を残さないっていう、情報を届けないっていうようなことはやられていくんだろうと思います、はい。で、中には、自分たちの活動している中には、何かしら内部をこういろんなことひっくり返して出ていくっていうようなね、こう撹乱していくっていうような、あの人たちも入ってくるかもしれない。でもそれでも進まなきゃダメなんですよってことですよ。で、一つ一つの事象に応援してくれている人たちが動揺しないことですよ。動揺しないこと、当然ですよね。政治の世界って、だってトップを取るために、自分の昔のですよ、王政の時代からずっと遡って考えると、自分の兄弟でも親でも殺して自分が王座につくとかっていうような世界なわけでしょ。それが政治だったわけでしょ、これまでの昔を見ていったら。今はそういうような物騒なことはなかなか起こらないかもしれないけれども、事実上の政治的な死を迎えさせるようなスキャンダル作ったりとかっていうことで煽ったりすることもあるだろうし、だから何が起こっても不思議じゃない。一つ一つ起こることによって心乱されるのではなくて、やはり俯瞰で見ることですね。そういうことがあるのが政治だろうって、本当のことは少し時間が経てば見えてくるんだろうと。いろんな起こる事象を目の前で一緒になってこう踊らされるってことは、結構しんどい作業だろうな、結構しんどいことだろうなと思います。だから全ての、目の前に現れてくることに関してすぐに反応したりとか踊らされたりすることは、逆に言ったらそういうものを持ち出して、混乱させようとしている者たちにとってはすごくプラスになることになっちゃうってことですね。もちろんそういうことにならないように私たちからも説明したりとか、さまざまなことが必要になっていくことは間違いないですけれども、まあ何があっても前に進む、それだけです。すいません、ありがとうございます。